スさん、レインボースターありがとうございます。ありがとう、たくさんありがとう。どこ行くか大丈夫か、よし。さんもレインボースターありがとうございます。ありがとう、ありがとう。こんばんは、どうも。今日もお昼ね、え、今日お昼しないもん。お昼配信、月曜日はお昼しない。え、どうぞ。セタンカさん、200回目の訪問ありがとうございます。たくさんありがとう、ありがとうございます。ありがとう。ファンレベル17、九十四サルさんもファンレベル17、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは、どうも。初音の方ありがとう。何時だっけ？15分だね。にらめなくてありがとう、こんばんは。どんどん行こう。よし、オッケー。こんばんは、どうも。こんばんは、どうも。クリベルさん、ファンデビル17、ありがとうございます。余計です、違うでしょ。あ、X に告知。そういえばこれさ、あれだよ、餃子の飛ばしたやつ。わかんなくない？あ、ちょっとわかるか。でも全然した。何やね。でも、あ、椅子に座ってるからあれだね。イタリアだね、ちょっとね。こんばんは、どうも。こんばんは、どうも。ウーさん見て、ウーさん
さ今 2,3 曲見てますナビール、これユーザーの肉汁こぼしてるシャツなんだっけ、 X のできると思って、ちょっと落ちてる。少し使ったんだけどさ、まあ、なくってしみとレスキュー。まあ、こんなん忘れてた。いないや。こんばんは。うん。まあ、ほぼ落ちた。ほぼ。まあ、ちょっとよく見たらわかるぐらい。残ってる。まあ、でも、切れるかな。少し、よく見たらわかるぐらい。こんばんは。待ってね。びっくりした。どうしようかな。ビティビティって。こんばんは。もう2度目の方ありがとう。自分で管理するしかないんだよね、やっぱね。そうだよね。新時間見たらね、何秒この足に回しに行くか見ちゃった、ね、次の枠で、ね、切れるまでってやったらいいんだよ。切る3秒から始まる。こんばんは、どうもー。チャンさんもリンボスありがとう、ありがとうございます。こんばんは、どうもー。どうもどうも、こんばんは。あつもの方ありがとう。中身さんファンレベル17、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは。ファンレベルコペルさん、ファンレベル、あれどこだ、ファンレベル18、あ、よ、ん、クミさん、コペルさん、ファンレベル18、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは、どうも。たくやさん、100回目の方もありがとうございます。たくさんありがとう。はい、見てなかった。さっき表示されてたわ、これ。クーさん、ファンレベル12、ありがとうございます。ありがとう。何でもあのゲットランキングないです、特に。はい、何でも大丈夫。
うん、何でも大丈夫。ママさんファンデブル17、ありがとうございます。ありがとう。花ゲートの名前、いや何でもいいよこれ。花火もキャンペーンまだ始まってないよね。始まってないはず。知らせん。まだだから何でも。ママはママどういたしました。初訪問です。違うでしょガチベタゲーム、僕のダジャレもガチかわからない。今日からタムタムガチベタムタムキャンキャンみたいなガチベを今日から。なんでもならテレパシーなんよテレパシーポイント入るわ。それ入るならいいよ。こんばんは。どうもだな。よし、たまたま持っておめでとうございます。なんだよそれなんですかそれは。こんばんは。と思う。どこ行くの。こんばんは。初物の方ありがとう。コメントありがとうね。初見さんありがとうございます。こんばんは。滑り止めってことなの。明けました。明けましておめでとう。季節か。おかしいよ。今日夏さん、レインボーさんありがとうございます。ありがとう。トムトムに火の粉スカウトしますか。トムトムってなんだよ。こんなゴーションキャラ入ってさ。そうでしょ、このイベントは。飛行機イベントだからね。ガチイベントの人が。めっちゃ多いよ。多い。強い。あつもの方、二度目の方、ありがとう。こんばんは。50カウントするの忘れてた。50カウント、もうないよ、これ。え、ないよね。なくなんなかったっけ。良い明日を。まだ早いよ。こんばんは。宮戸先生が飛ばすね、他のルームの方々。確かに、1位の方、50のポイントだね。強い。あ、今か配信してたの？ショールーム？知らなかったわ。トククさん、リンボさん、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは。どうも。こんばんは。よいしょ。うん、キャンキャン新時代の夜明けですよ。どこだ。ブブキャンキャン、ブブさん、ブブさん、キャンキャン出るの。その足で爆睡してます。ブブさんはフリーザみたいなやつってこと？フリ、何が？フリーザどうなの？二度目の方ありがとう。こんばんは。あ、肉ちゃんなのに、やっぱ処理もしてないよね。そのイベント終わるまできっと。ガンダム完全体で対抗する感じ。何完全体って。何が変わる？アンティラタグ投石、いつもね、椅子の足のとこで寝てる。でも昨日までの猫ちゃんイベントもありがとうございます。1位でした。ありがとう。ブブさんきっと使ってくれるはず。トライハウス、あ、ショールームしてたの。そうなんだ、知らなかった。タイミング合えば今度投げ行こう。慌てるから、期限付きのやつ。この前のカラオケイベントでもらったやつか。あまあまあ、どうもブブちゃん元気よ。まさむねさん、レインボーさん、ありがとうございます。ありがとう。わかんなくなっちゃった。夏もなくなりやと。こんばんは。スーパー強かったむつになれば優勝だ。なんだよ、それ。なんだよ。1位まだまだだね。ということよ。もう1位以上はないよ。こんばんは、だわん。夏もの方、2度目の方、ありがとう。こんばんは。どうもどうも、こんばんは。はい、じゃあ今日の思い出ありますか。定期購読か怖くもあげは読んでないよ。怖くもあげは定期購読してない。
してないよ。こんばんは、どうも。ひなこのことか？どういうこと？何ひなこのことか？でさ、イヤホンの声こうなっちゃうんだけど、どうしたいの？仕方ないの。起こしたいんだけど。猫指そう1位でした、ありがとうございます。タンタンの姉妹猫モデル雑誌ブンブン、なんだよそれ。ですブブおめでとう、ブブさんいただくよ。カンカンさんファンレベル17ありがとうございます、ありがとう。無個性になればいいでしょ、どういうことよ。週刊ブブのハグハグあんまなんです、週刊ブブそんなないです。ないよ。こんばんは、どうもちら、こんばんは。ブスブはドライハウス買ってくれるのか、確かに。まあでも届いてないと分かんないから。タンタンのトップモデルの京香さんですか、なんだよタンタンって。二度目の方ありがとう、こんばんは。猫イベ金メダルおめでとうございます、ありがとうございます。ね、金メダル。ひけのドライヤーハウスブブが嫌がるまでがニャンニャン言う、確かに。え、きっと慣れてくれたらいけるけど。初音の方ありがとう、こんばんは。どうも。ブブがどのぐらいかかるかかな、わかんない。よいしょ。こんばんは、どうも。審査員が集会してるからアホなコメントあかん気がするけど、確かに審査員の集会があるのよ、これ。なんか書いてあるっけ、なんかそういうこの時間に決まっちゃう。特別審査員として、あ、ランキング上位 5人の中を中心、5名のルームを中心に編集部の方が遊びに来るんだって。5位、ランキング5位までの方を中心と。ユニアドライヤーハウス気に入ってもワンキーがしない、う、あの救世してからね、しない。どうも2度目の方ありがとう、こんばんは。 X でも宣伝したい、 X 宣伝したよ、さっきポストしたしたよ。だるま1個完了、だるま1個完了、あれじゃね。フロマンさん、レイボスターありがとうございます、ありがとう。こんばんは、どうも。5位以内に入ってくるでしょう。確かに、あの上位5名の方のルームを中心に回るし、審査員さんの前でダジャレ滑らないように面白いやつ考えなくて、いいな、ダジャレ考えなくて。りょうさん、レボスターありがとうございます、ありがとう。こんばんは、どうも。作る的な、今回ガジャンでダジャレと23はでき、23はダメよ、元から。24じゃないもん、違うもん。タンタン系のコメントは控えた方がいいと思う。なんでそのタンタンって、そんなもんないですか。こんばんは、どうも。そういえば昨日さ、昨日じゃないわ、今日だった。今日さ、ファミマ行って、あかりんのシールゲットしてきた。ゲットしてきた。ボイスポのハイチュウ、まだあった。ボイスポのハイチュウ2個と、青リンゴのハイチュウ、買った。あかりんシール。ゲットしてきた。かわいい。これで、クロムちゃんとあかりん、両方。あかりラスイチだったの、よかった。最後の1個ゲットできた、あかりんとクロムちゃん、 V スポ。あかりよかったよかった。嬉しい、ゲット。こんばんは、どうも。夢のあかり、そう、夢のあかりちゃん、あかり、濃いめのあかり、ゲットできたよ、ちゃんと。あった。
二度目の方ありがとう。こんばんは。どうも。しまっとこう。今日買ったの369人。加藤さん、初めてありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。クルスさん。クルスさん。レインボースターありがとうございます。ありがとう。こんばんは。どうも。5位まで遠い。5位まで。今7位なのよね。でもみんな強い。5位が今ね、20万ポイントだね。強すぎる。強い。以上。アトムの方ありがとう。こんばんは。アルバトロスさん、ファンレベル15。ありがとうございます。ありがとう。ヒデザードさんもリンボさん。ありがとうございます。ありがとう。タムの髪の中に金魚、何？金魚が入ってた？入ってた。週刊ブブコレクションの発売まだですか？ディアゴスティーニ1100号って聞いたんですけど。CM 流れてるやつね。まあ、ないですよ。あの、やっかわいい。でしょこれ。100% じゃない。99%。エンジェル T シャツ。99%。エンジェル T シャツ。こんばんは。さすがに今回は席を、いるんじゃない？大きいイベントだからね、これ。こんばんは。どうも。インゼリート、あ、そう、インゼリートのキャンペーン明日からあるのよ。それはクリアファイルがもらえる。そう。それも行かなきゃ。お、6位に上がったっぽい。文字が左下に出てた。ありがとうございます。ランクアップありがとう。どこで拾ったやつって、このシール拾ったんじゃない、ちゃんと買ってきたんだよ。残りの 1% 残りの 1% はね、この首のところに後ろの 1% デビルって書いてあるの。ちょっと見えないけど、首のところ5位になった途端に初見詐欺はダジャレさんたちは敵発令だって。敵外れ。気をつけろ、多いな。ピアコンさん、ファンデビル14。ありがとうございます。ありがとう。こんばんは、どうも。多分の出向店のファッションショー。何着ようかな、明日から。こんばんは、どうも。敵んです。なんで、もう敵なの。今日のブブさんの武勇伝。ブーさんの武勇伝、今日の。なんかしてたかな、面白いこと。今日そう、なんか私の 足の上に乗せてさ、撫でたらさ、いつもなんかどっか行っちゃうんだけど、今日はなんかね、すごい気持ちよさそうに撫でさせてくれた。ずっと可愛かった。爆睡ですね、ブブさん。10時前だよ、ブーブーさん。猫アレルギーだ。あ、猫アレルギーじゃなかったんだよね、あれ。だから大丈夫だよ。猫アレルギーね、私ね。なんかさ、6段階かな、5段階ぐらいあって、1ぐらいしかない。偽陽性ぐらいだから。大丈夫だよ。山県さん、リンボスターありがとうございます。ありがとう。はい、でしょ。
ければ大丈夫。全然でも吸っちゃう、猫吸い吸っちゃう、吸水しなきゃ猫食ってるんだから。吸う、なんで毎日毎日って感じ、猫吸い。まだついてるシャツなんて書いてあるの？ 99% エンジェル。猫は吸ってなんぼ、本当にそうよ。みむいのかごめんね、こっち連れてきて。100% ではない、 1% デブルって書いてあるの後ろに。パパさんの耳がうるさいから今しか言ってない。ちびひこパパウブの音域の音が聞こえる。やばい、台話とかになりそう。ウブがダメ猫になっちゃう、よくないなよかった。371人、ヒデザートさん、はじめの、ありがとうございます。ありがとう。はい。ウブさーん。歌も歌う、歌も歌えるよ、このイベント。歌う、歌う。スタッフなら、ティッシュ買おう。ウゾ。寝れる？そこで。よいしょ。うさ、あ、腕噛んでるね、それ私の。壁に押し当てるやつやったことある。頭がいい子は手を出す。ああ、これ？こうやってさ、やるやつ。見えるかな？え、これ抱っこしたまま。こう。続きしちゃうね頭良くないみたいな。あんなゴロゴロ言ってどうしたのえ違う、あれそういうやつじゃないからウブさんは手出さない、わかんない、今はすごいゴロゴロ言ってるからちょっとタイミングが違ったかもしれないなんかもっと違う時にしたら手ついてくれるかも。今めっちゃゴロゴロ言ってる。そうそう、手が短い。え、そう。ちょっと手短い。手ついても頭ついちゃうかもしれない。めっちゃゴロゴロ言ってんだけど。ちょっと聞いてほしい。聞こえた？めっちゃゴロゴロ言ってるよ。顔近づけた手出してくる。あ、顔に、え、どういう、私の顔、手を出してくる子も。ウブさんゴロゴロ言って、なかなかめっちゃゴロゴロ言ってる。なんかすごい嬉しそうにしてる。どうしたの、嬉しいか、何がしたいの。落ち着けない、見てる。ウブさん可愛いな。次の配信見てきた。美人な姉ちゃん、美人な姉ちゃんだった。姉ちゃん。うさーん。涼しい。ブルブル言うなる。かいでしょ。よかった、まず372人。
ナンナンさん、今月もありがとうございます。ありがとう。ファンレベル17、あいつでます。ありがとう。うん、ほら投げ銭してにゃってきた。から落ちていったの。背中から落ちて大丈夫？373人、達也さん、今月もありがとうございます。ありがとう。うん、ヤスさん、虹ありがとう。ありがとうございます。一瞬ブブの毛落としてくる。めっちゃ手についた。ちょっと待って、一瞬もすぐ戻ります。ずっとミュートだった。ヤスさん、虹ありがとうございました。たくさんありがとう。ずっとミュートだったわ、ごめん。こんばんは、どうも。ブーさん、びっくりしたな。まさか落ちていくなんて思わないじゃん。椅子の隙間から落ちていった。こんばんは、どうも。こんばんは。今日はコイユミとエビちゃん、コイユミとエビちゃんここにいるよ。ほら、エビちゃん持ってる、コイユミ。いますよ。こんばんは。ブブの毛だらけだな。すごい。ブブさんの毛が。ブラッシングしなきゃ。今日してないよ。毎日してあげないと。いや、すごい。いいね、よかった。いますよ。虹に沿って飛んで。皆さんも無事なの。こんばんは、どうも。ありがとうね、やすさん、たくさん虹、ありがとうございます。ありがとう。こんばんは、ブブシング、そう、ブブシングしないと。抜け毛にはチッチアップってこと？あとでブラッシングしてあげよう。謝りの時間で。マッキーさん、300回目の訪問。
キッチンさん100回目の方もありがとうございます。2人ともありがとう。たくさんありがとうございます。ありがとう。あいつね、あつもの方ありがとう。こんばんは。どうも。カラオケするか。1曲ぐらいだったら歌えるか。押したけします。何がいい。ブブブブブブ、いいぞ、そのジョジョのキャラクターブブブブいいな。ヒロジさん、リボスさん、ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。こんばんは。どうもどうもどうも。ジョジョ、ジョジョだよね。ブブブブブブ。コシタンとコシタンと分かんないよ。え、ジョジョのキャラじゃないの？え、ジョジョだと思ってたんだけど、私ずっと。え、違うの？あれ。何なの？あんま詳しくないわ。あ、ピンゴにする？ピンゴにするか。ブゼフブースター。あ、違う漫画だよ。ずっとジョジョだと思ってた。なんだっけ、ピンゴ。こんばんは、どうも。ジョジョだと思ってた。1,2,3,4 1,2,1,2,3,4 なんだ。1,2,3,4 UNO がいい。どういうこと。あのゲーム何するかを決めてないの。土のビンゴじゃない。よいしょ。じゃあビンゴ先越された。何これ、一番競ってたの。ビンゴね。うん、はい、お疲れ様です。お疲れ様。うん、フロマさん、タコ熱いっぱいありがとう。ワンツースリーゴーバンゴーゴーゴーのタイプだとか、ここに惹かれたなんて思い出せないスピードで、目と目が合うと胸が高鳴る、心の奥で思わず叫んでた。ビンゴビンゴ、何も知らされずに、あなたのことを考えるたび、息をするのも苦しくなってくる。ビンゴ、あなたに巡り
ビンゴ生まれて初めてピンときた。ビンゴビンゴ今日までは決め振らず待っていてよかったわ。運命を味方に出ました。ありがとう。よいしょ。パチパチ、ヤスさん、ニジタグさん、ありがとうございます。ノリさんと、京夏さん、ミラボール、ありがとうございます。ありがとう。オーマサさん、タマヤ、ありがとうございます。ありがとう。タマヤ。ヤラジさん、ファンレベル16、ありがとうございます。ありがとう。オーマスさんファンレベル16、ヤスさんファンレベル36、ありがとうございます。二人ともありがとう。ありがとうございます。よかった、まず374人。ナリさん、初めてありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。以上、ありがとう。はい、配信画面もう一個。こんばんは。みんなパチパチありがとう。ありがとうございます。いいよ。ヤスしてる？くわいいって何よ、くわいいね。こんばんは、だわ。いつもしてるじゃん、同じやつ。こんばんは、初見です？違うでしょ？こんばんは、だわ。ヤスさん、以上ありがとう。ありがとうございます。これ、タワブ星投げてたら教えてね。星投げてたら分かんない。初音の方ありがとう。こんばんは。ヨカちゃんの歌声はゴドロップに染み渡るで。本当に染み渡るで。本当に長かったよ。以上。こんばんは。どうも。どうも。ワンテン、ありがとうね。優しいの。ここ何年もビンゴ大会してない。ビンゴ、確かにビンゴなんかちっちゃい頃はさ、なんかたまにしてたけどさ、確かにしてないな、ずっと。こんばんは、どうもデキンコーホなんかい。何したの。二度目の方ありがとう。こんばんは。99%エンジン、エンジン。二度目の方ありがとう。こんばんは。どうも。こんばんは。やっほー。よ、できんです。なんだよそれ。忘年会とか、忘年会。いつやったかな。一番最後いつやったかわかんないの。おやすさん、虹、ありがとうございます。ありがとう。なんだっけ、いつ最後やったんだろう。ビンゴだよね。記憶ないな。あ、でもそう、覚えてる中で一番最後は高校生の時かな。なんかそのバレエのクラブチームに通ってた頃に、そのクラブチームの友達、できた友達な何人か、私って、いや違う、2人でいた時だ。そう、友達と、そ、年下の子でね、女の子で仲良くなって、その子と二人で行ったの。ハーモニーランドに。ハーモニーランドに行って、で、なんかビンゴの、あ、だったらなんか
当たんなくてもなんかもらえるやつ。当たんなかったらな、何もらえたっけな、なんかちっちゃいタオルかな、なんかもらえる、そのビンゴ大会やってて、シールとかだったかな、ちょっと忘れちゃったんだけど、ねえ、なんか何円か払ったらビンゴできるよみたいな、払ったらビンゴカードもらえてできるやつでビンゴなっちゃってさ、周りあれよ、ハーモニーランドだからちっちゃい子しかいないの、ちっちゃい子ばっかり、幼稚園とかそんな感じのちっちゃい子、家族連れとかちっちゃい子ばっかでビンゴ当たって私と同じタイミングで当たった子がいて、そう、ちっちゃい子ちっちゃい子が当たってて、一緒に奪いに行ってさちっちゃい子から先に選んだんだけど、その景品、多分一番でかいのがキティちゃんのぬいぐるみで、それがちょっとあんま覚えてないんだけど、なんか一番でかいのが私が当たっちゃってさ、すごい気まずかった、気まずかった。なんかビンゴになっても、その自分が欲しい景品を選ぶ形じゃなくって、なんか箱があってさ、いっぱいで、その好きな箱を選ぶみたいな感じなのよ。で最後の1個だったかな、忘れちゃったけど、たまたま最後の1個だったっけな、景品で、そう、たまたまキリちゃんだったのよ、でかい気まずかった大人げない、そんなこと言われてもさ、ビンゴしちゃったんだから仕方ない二度目の方ありがとう、こんばんは。いや、ちっちゃい子から先に選んだよ、先に選んでもさ、その箱の中身がさ、何か分かるわけじゃないから、そう、仕方ない。なんか小さい子の話、いや全然高校2、3年生ぐらいの時の話全然ちっちゃくないそれから一番最後に覚えてるビンゴの話、ちょっと気まずかったっていう帰ってくる時に、その前に行ってさ、景品を受け取るじゃん、で自分の席に戻るまでがちょっと気まずかった、ちっちゃい子ばっかだからかわわかわ、その時に取れなかったから今の話はねおかしいでしょ、年なんでちっちゃい子って言ってんじゃん。カズさんファンレベル15、プッチニさんファンレベル18、あいつでもす、二人ともありがとう、あいつで、こんばんは、どうも。何年前、6、7年前、そんな前違う、今年22でしょ、高校2、3年生なら17、18じゃん、20…17 4、5年前よ、4、5年前、どういうことかまわんの、初物の方ありがとう。エンジェルズは、エンジェルズ最近数、エンジェルズ懐かしい懐かしい、出たそれ、ないよ、活動って何初物の方ありがとう、こんばんは。ヤキリンさん、おかしいでしょ、年、私よりちっちゃい子って言ってたの年上じゃん、ヤキリンさんも指原さんお疲れ様です、お疲れ様、こんばんは。お、皆さん、タワー22歳らしい、22歳よ、今年まだ21だけど、めっちゃそんなみんなで嘘つくの、こんな嘘ついて私まだ21よ、なんでよー、でもそれ以来ビンゴした記憶ないかも、それが最後かもしれない。ウーちゃんみたいに小さい子、ウーちゃんみたいに、ウーちゃんみたいにちっちゃい子ではないけど、小学生か幼稚園生ぐらいだったな、ちっちゃい子だった、一緒にビンゴになった子でも仕方ない、だってさ、箱の中身が何か分かんないのよ、でそれで選ぶから仕方ないよ、運よ、運初見です、ほんとに、ほんとにまだ21ヶ月そんなきゃないだろう、でかすぎだろ、21ヶ月にして私でかすぎだろ、 1% デビルズデビルズ解明ですか、解明、ピチピチ、そう、ピチピチ、21歳まだピチピチのかわわーだわー、思うとも1時間半じゃあっという間だな、あと10分だ、早い、こんばんは、どうも。はじめまして。違うでしょ？違うでしょ？
どうもこんばんは。皆さんで競争で動いてもさ、縮まれないようにしてる？それは困るな、ちょっと出禁を恐れてるのか、多いな言わなければないんだよ、初見作業。そうでしょ。お誕生日バッジつけてはしゃぐ許可と思う。お誕生日バッジあるね、ちっちゃい頃つけてたよ。すいません、ちょっと多いから。誰がシワシワ70歳だよ。言ってないよ、そんなこと。一言も言ってない。何言ってんだよ。ハローハロー。初見さん気をつけて、今週はリスク高い。そうですよ、初見さん初見さんはいいよ。でも初見詐欺さんがいるからな私のルームには初見詐欺さんが違うから。こんばんは、どうも。強気だな、どこで強気。お疲れ様です、お疲れ様。シワシワ派にいるもん。シワシワじゃない、シワシワね。シワシワちょっと違うになっちゃう。北海道雨降ってきた。北海道行きたい、早く。2回目の初見です。当たってたよ、初見詐欺は。初見詐欺、出禁することにしたら出禁候補ですよ、ダメですよ、初見詐欺は。お疲れ様です、お疲れ様。早く、何早くって。初物の方ありがとう。さっきは雷鳴った。あ、そうなの、そんな雷鳴ってた。キスか。初見ですって、違うって。増えちゃった、初見ウサギ。いいよ、四国は一日中雨だ。一日中雨？今日は家から一本も出てません。初見ビザどこで発行してもらえますか。初見ビザってなんだよ、そんなものありません。こちら、こんばんは、どうも。こんばんは、どうもどうも。今日買ったブズ375人、ボイドさん、今月もありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。初物の方ありがとう。こんばんは。今日はゲリラ豪雨、ギリギリかわして帰ってきた？ラッキーじゃん、めっちゃ。ラッキー。おー、いいね。今日も？何今日もって。茨城も雷すごかった？雷、気づかなかった？嘘。すごかった。こんばんは、どうも。こんばんは。え、なってたのかな？確かに外光ってたよね、気はしたかも。わかんない。こんばんは。寝てた？ちょっと寝てた。え、でもなんか起きて外見たら外光ってるような気がした。ちっちゃい雷だった。あんまりゴロゴロ言ってなかった？聞こえなかった。花火じゃないだろう。タオの周りは雷が咲いてる。めっちゃいいじゃん、めっちゃいいじゃん。こんばんは、どう。ライトアップじゃないですね、一瞬ピカって光ってるような気はしたけど。雪も降ってた、それは嘘だろう。なんか今8月ですよ、8月に雪、そんなはずない。こんばんは、どうも。今日はお出かけとか。お出かけしてないですよ、めちゃくちゃ寝ましたよ今日。めっちゃ寝てたよ、眠かったから。雷知らなかったよね、雷知らなかった。8月の日日本じゃないね、きっといるの。どこにいるんだよ。何時間寝たの。11時間ぐらい寝た。11。雷がゴロゴロすごかった、怖かったです。そんなにゴロゴロしてた、聞こえなかった。眠くないこと、いや、それはないかもしれないけど。さすがに無理でしょ、ごめんなさい。かるからなぁ。8月降らない雪。寝すぎやろ？いいじゃん、眠かったんだから。1時10分。あと5分か。3分前になったランキング。読もうか。あと2分。8月の雪イコール友の SNS かもしれない。相手がそんな珍しいみたいな。
シュート終わってるんだよ。シュート終わってる。よかったね。防音設備、防音設備、そんな防音室なんてないよ。私の防音設備ないんですよ。今日地震、え、今日、え、嘘、地震あった？揺れてた？こんなこと、この、ママ雷やな、雷さんにおへそ取られた？いや、大丈夫、守り抜いた。守り抜いた。標準語で敬語しか話さないルールにしていない。めっちゃ堅苦しいな、そのルール。1回目終わったらスイッチ、今日はしない。今日ちょっとブブイさんブラッシングしてた。めっちゃ毛が抜けてたね、すごかった。手が毛だらけになっちゃった。ブラッシングして休憩していきます。一日中ヘッドホンしてない。なんだよ、寝てるときしないよ。茨城、あ、地震あったんだ。そろそろランキングも12分だ。そろそろ部屋から電源、あ、シルプレジェット次歌うかじゃん。次歌う。じゃあ13位からランキング見ますね。13位アビスさん、ありがとうございます。12位バタニーさん、ありがとうございます。11位村井富雄さん、ありがとうございます。10位大間さとマーク015さん、ありがとうございます。9位清夏さん、ありがとうございます。8位のりさん、ありがとうございます。7位サバババさん、ありがとうございます。6位りょうさん、ありがとうございます。5位ちゃんさん、ありがとうございます。4位、よいしょ、4位ビビースターさん、ありがとうございます。3位ひろじさん、ありがとうございます。2位フロマンさん、ありがとうございます。そして1位がヤスさん、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。ありがとう。ありがとうございました。うん、ヤスさん虹ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。これタワー分投げてくれたんじゃないの？ちょっと何個か数えてないんだけど、10個ぐらいありそう。教えてよ。教えてよ、わからないよ。初物の方ありがとう。じゃあ次の枠は、書けばよかったな、次の枠の時間テロップに。23時半からする予定です。23時半、配信時間通りには終わりますよ。教えてよでも投げてこいってたら。ちょっとすげえガチなの出てますよ。今回ガチイベです。ノーアニケンケンガチイベってつけた。じゃあ5分後、え、どういうこと？5分後しないよ。次は、次なんだっけ、次23時半からよ。23時半からですかね。こんばんは、どうも。配信視聴されていただきありがとうございました。視聴していただきありがとうございました。ありがとうございました。よいしょ、ガチマジ、そうよ、ガチマジ。次23時半からお母さんに誓ってガチ、お母さんに誓ってガチよ。なんでお母さんに誓ってって、そろそろ時間だな。次、23時半から、次はまた1時間枠です。次ラストだね、今日。よかったらまた会って見に来てください。じゃあ、また次。ありがとうございました。また、バイバーイ。また会って。